九州文化学園高校所属の江代澄奈です。最近の試合は、九州室内選手権で優勝しました。初めて福岡国際女子という国際大会に出場できて、嬉しい反面緊張もしていますが、チャレンジを忘れないように1試合1試合大切に頑張りたいと思います。